はい、こちらの紙類、段ボール雑誌、書類、紙類、リサイクル工場で卸しに行きます。紙のリサイクル工場に着きました。お電話は0120-70-80-90。紙は卸し終わりました。貿易に来ました。トラックがいっぱい並んでますね。ドール砂、丸のこ、扇風機、金属、家電、この辺の金属家電を全部卸せるんで、このぬいぐるみも卸します。雑品ぬいぐるみアルミ、買取金額1490円。